それじゃあですね、次はあのロックウェーブの初登場という格好になりますんで、まずあの皆さん知っていると思うんですがね、一応初登場ですので、自己紹介をね、皆さん。はい、ガーゴイルのボーカルをやっています、キバです。はい、こんばんは、ギターやってます、シージャーです。うん、どうも、ベースの私です。こんばんは、ドラムやってます、勝地です。はい、というガーゴイル4人組なんですけれどもね、前やっていた SSE という番組がありました。あの時に、ほらフロムライブハウスフォーですよね。それからあの大宮フリース、これがですね91年2月の27だっけな、ライブありまして、その辺収録をねさせてもらってるわけなんですが、したがってあれから考えたらもう十分になりますよ。そうですね、2年ぐらいですかね。そうですね、楽屋で少しインタビューはフリーズなりしていただいたり、でもね、あの後のその活動状況といいましょうかね、どんな活動でしたか、デビューに行くまで、あれからだから去年またアルバム3枚目を出したり、あとは全国ツアーという形で、まあ、北海道から九州までいろいろライブして回ったり、で今年の活動になるという、そういう感じです。なるほどね。やっぱりこの2年の月というのも結構こう忙しく。そうですね。まあ十分に僕らなりには一生懸命やってこれましたけれども。ね、そういった意味でシーダーな、やっぱりそういう形で2年間、はい、ね、本当にこの番組というかお会いするのは、ね、2年ぶりなので、はい、その間結構ハードにもうやりたいことをやってきたって感じありますか。そうですね。うん、もう。とりあえずその腕線とかもそんな全然自分の中にはないから、うん、とりあえずもうフォアに行きたいなってずっと思ってるんですけどね。なんかね、しかしあのお年でこうデビューしたわけですよね、はい、メジャーデビューという、どうでしょう、やっぱりこうデビューなんていうのは気持ち的にはずいぶん変わってくるものですか。いや、まあ、音楽するのはずっとね、僕らが特別なんか知らないんですけれども、僕らにとってはメジャーデビューがどうのとかね、うん、だから今回のアルバムにしろビデオにしろね、タンドラマントラのその4月1日のデビューにしろ、僕らにとってはそのガーゴイルの新しい作品をただ出しただけっていう考え方なんですよ、うん、今までもそうでしたし、ずっとだから別にメジャーデビューっていう名前で、まあ、メジャーバンドと呼ばれるんだったら、まあ勝手に呼んでくださいという感じですね。活動していく状況が多少変わるだけで、まあ、僕らの精神的なものはずっと一緒ですからね、昔から。うん、確かに本当かつね、そういった意味ではそうですよね、やっぱり急に音楽も変わるわけじゃないしね。そうですね、メジャーで、はい、やりたいことをとりあえず僕らは表現していってるわけですからね、それを、まあ、今までの流れで根本はとりあえず変わらずに、ずっと自分のやりたいことを、表現していこうと思いますね。なるほどね。しかしね、ファンの皆さんから見ればね、やっぱこうメジャーデビューとなんかこう、わあさらに大きくなったんだなっていう感覚でやっぱり取られる。ああ、ちょっと遠くなるかなという感じかな。自分たちよりもっと遠くのね、うん、存在になってしまうんではないかと。うんうん、まあ、そんなことないですよね。全然全く僕らやってること自体は一緒ですからね。まあ、それじゃあですね、まずクレイジーサディズム、これは渋港のライブなんですね。す今年の1月に紹介しましたね。はい、そうです。はい、じゃあその VTR からご紹介したいと思います。
い、今あの実は南美穂持ってるこれがですね、はいはい、4月1日にシングルビデオ、うん、タントラマントラでメジャーデビューを果たしたわけですから、ね、そうなんですね。そうなんです。でこの VTR なんですが、すごいですね。危機となるものがありました ね、 あのね、うん、このやっぱりほらこれでわかんないですか、雰囲気が本当にこういうなんか雰囲気なんですよね、うん、で収録曲が2曲、月下乱唱119、そうです。とにかくね難しいんですあの僕もねその音を聞いただけだとふっと浮かんだのがねこれ僕だけの意見なんですけど、はい、昔のなんかピンクフロイドの雰囲気でね聞いてしまったんですよ。で絵面は最初ほらなんか万華鏡がチカチカ感がね、はい、とっても聞いた。ただ絵と音とこうなんかね難しいな、どういうふうにこう理解しようかななんて思いながら聞いたんですよね。割とね今回はこう、映像作品を作りたかったんですよ。で映像作品にこう BGM として一番合う曲を2曲入れただけだから、ミュージックビデオという考えはあまりしてないんですよ。なるほど、きちんとした映像作品で、まあ曲が入ってない部分も多いんですけども、今回は喋、ったりいろんなことして BGM として曲も2曲入れたいなっていう考えで作ったんで、そんなに曲自体が、この曲が入ってるビデオですっていう考えはしてないんですよ。あということは、じゃあ逆に本当に絵を見てほしいという、はいはい、もしかしてだからこう家でね電気を消して絵だけ見てもらって、音も消して見てもらってもいいと思うんですよ。でも確かにそういうだけの吸い込まれていきそうな、ね、雰囲気があるんです。ただこうじっと見てて時間はいつの間にか過ぎたんですが、とか考え込んでしまったんですが、あの辺は年ね、どんなこうイメージで、いやもうそのね考え込んだ時点でもうあなたはガーゴイルですということは、言葉でどうのこうの説明するんじゃなくて、やっぱりこう見てほしいという、うん、っていうかやっぱりこう言葉で説明したいもんやったら、本を書いたと思うんですけども、映像であれ以上のものはできないと僕たちは思って作ったんですよ。だからまあ映像を見てもらう以上にこう答えがないというかね、もう十分に映像作品として通用すると僕は思ってるんですけどね。ですから逆に言えばね、本当こう撮影というかあの絵を作るって非常に難しかったじゃないですか。そうですね、時間はかかりました。かかりますよね、はい、でやっぱり精神的に結構その現場で追い込んで追い込んで持っていきましたし、そのスタッフもすごく精神的にこうかなんていうかこう時間にとらわれずに好きなようにやってくれっていう感じやったから、すごく自然にできたし、その意味ではすごい成功やった。パッとこうイメージ的に何が浮かんだわけですか、あの絵を作る前は。いや難しいことを考えずにね、単純にこう今ある自分たちの状況を映像にするとどうなるかという、それだけなんですよ。昨年までこう3部作っていうアルバムを作って、それが終わってから、それから新しい活動をこう自分たちでしようと思ってですね、それをこう映像にすると、その自分たちの精神状態を映像にするとああいう形になるっていう、それだけのことなんですけど、まあ変な、言うと映画を作ったわけではないんですよ、自分たちの気持ちをこう映像にする作品を作ったというか、そういう考え中でも別に演技をしようとかそういうこともなかったし、もうすごくライブな感じで、自分の体の中から出てくるものを表現するっていう感じですよね、その場で。ということはこの月下乱唱意識球なんて、この言葉だけを考えても難しいんですが、それよりもやっぱり絵で訴えて曲がこれあるという、そうですね、そんな感じですね。ただこの曲そのものもね、今3部作という話が出ましたが、急ぎ触れ踏み改まというね、はい、これまたね漢字一文字なんて難しいのがポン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 来るわけですよね。不思議に何のことかわからないですよね。なんていうのこう、まあ、自分たちはねその難しいものを作ろうと思ったんではなくて、その映像と一緒で一番的確なものを作ろうと思ってるんですよ。それでまあそういうたまたま、タイトル曲名だったりね、タイトルになって、それはなんていうの、それを分かりやすくすることに、分かりやすくすることによって伝えたい内容が曲がる方を恐れてるんですよ、割と。的確であればいいとか、で、また今度はですね5月の1日なんですが、アルバムが出るんです。これまたタイトルが天論という、これまたもうなんかね、ジャケットもすごいですね。はい、でこれがですね5月1日リリースなんですが、これはどんな曲を仕上がりましたか、仕上がり具合といいましょうか、中身ですか、内容ですか。まあ3部作っていうのはそれなりにねこう、それないというか全く後悔することなくできたんですけれども、今回、3部作で後悔しなかったからこそ新しい挑戦ができたというか、
新しく先に進めたような内容だと思います、それからまあタイトルもそうなんですが、歌詞、歌のね、いい本当に独特ですよね。いわゆるガーゴイルの世界という、まあ、さっきのことと一緒になるんですけどね、まあ、割とこう歌詞を作るにあたってもこうなんかこう鉛筆を削ったりするように最後の点までこうして、その点で字を書いていくというか、こう筆で塗りつぶすんではなくて、こう的確なポイントだけ言葉を使っていこうと思ってますけど、なんか歌詞があれですよね、こう喋る言葉ではなく、なんか文語体っていうんでしょうか、すごく難しく、なるほど、あれはやっぱりそういうのが近いということですか、表現に、曲によってはね、口語体で書いてるのもあるんですよ、内容とその、日本語と一番合ったものを選ぶ上でそういう文語体のものもあるしという感じですね、まあ、とにかくあの絵も見てほしいと思いますので、あの4月の1日リリースとなったそのタントラマントのね、これも収録されておりますが、月下乱唱の VTR をご紹介したいと思います、どうぞ。月下月下月下乱唱、心に合う逆せるやかも VTR をご覧になって、もうすでにあなたもガーゴイルになってしまったという、そんな感じだと思うんですよね。いかがでしたか、はい、で、なんかビデオコンサートもちょっと情報ですが、ただいまご覧いただきました、月下乱唱も見ることができるビデオコンサート、映像見参
かあります、関東では今週4月の8日木曜日新宿サブナード2丁目広場で行われます、詳しいお問い合わせですがテイトロックス電話0333566724へどうぞ。3月の27日の土曜日、28日の日曜日の 2days 大宮でも行って大盛況だと。そうくなりそうですね、これね。それからのライブツアーもあるんですが、覚醒明堂というタイトルで、これ全国もあるそうなんですね、で関東ではこれはどこでやるんですか。日本青年館で5月の16、17、2日間やろうと思ってます。どんなふうになりますかね。そうですね、まあ今までこうロックコンサートっていうのしか行ったことない人には見たことないような、コンサートになると思います。おそらくシーがね、VTR 見て今頃考えてる方いっぱいいらっしゃいますが、ああいう感じになりますかね。もう超えるような、僕らステージってすごいですから、僕ら自信があるんですよ。だから今までこうやり続けてきたことを、こうやめたくないし、もっともっとゴージャスにしていきたいし、ね、それからちょっと喋る機会少なかったので勝つにね、この、ね、ライブですかね。あ、まあ、しばらくちょっとライブやってなかったので、まあ、内心こうすごくうずうずしてね、早く行きたいんですけどね。そう、ね、まあ、本当にガーゴルファンのためにやっぱり、ね、気はね、一生懸命こうやったらいいもの。そうですね、それが、まあ、僕らの誠意というか、一回でもいいライブをやって一つでもいい作品をこれからも残していきたいと思います。そうですね、はい、今日どうもありがとうございました。ありがとうございました。また始まった来てください。はい、ありがとうございました。一回目にふさわしい。僕もガーゴイル。私もガーゴイル。でしょうかね。さあ次ですが、はい、続きましてはですね、テレビ埼玉音楽番組、プログラムサービスのお知らせなんです。そうですね、今年度からですね、この演歌を作るテレビ埼玉の音楽番組なんですが、朝10時からの SSE、 それから夕方4時半からの SSE、そして夜11時からのウェーブなどと、まあ、充実したプログラムでね、お送りしようと思っているわけですね、でどんな内容が放送されるか、お問い合わせも多いんです。そうなんです。ですから、この放送プログラムをですね、皆さんに差し上げようという、そんな格好なんですよね。嬉しいですね、はい、そのサービスなんですが、どんな、ご希望の方は62円切手を貼った宛先名義の返信用封筒を同封しまして、郵便番号336浦和市ときわテレビ埼玉音楽番組プログラム係へお送りください、到着次第ですね、決定している予定表すべてお送りいたします。そうですね、はい、はい、次は、プレゼントコーナーでありまして、今日はですね、ゲストガーゴイルなんですが、サイン色紙をいただきました。でこれをですね、1名様にプレゼントしたいと思いますね、はい、でご希望の方はですね、ご覧のテレビ埼玉ロックウェイプレゼント係へ、商品名必ず書いてくださいね。そして住所、氏名、年齢、職業、電話番号、それから特集希望アーティストをお書きになってお送りください。締め切りは4月の12日月曜日必着に来たんですね。お待ちしております、はい、当選した方には全国ドアからドアへ真心をお送りいたします、日通のペリカン便でお届けいたしますので楽しみにしてくださいね。そうですね、はい、はい、さあ、まあ、第1回というこのロックウェブだったんですが、ゲストのガーゴイルズが、出てきまして無事終了となりました。1回でこれちょっと緊張しましたね、感じなんで、これからも、ね、たくさんの方が登場すると思いますので楽しみに、皆さんからも、ね、リクエストや新しい企画などがありましたら、どうぞ教えてください。で来週の12日なんですが月曜日ね、それから再来週19日月曜日のロックウェブなんですが、3月27日に1、2日間で行われたショックエイジ前夜祭のライブの模様をですね、雑誌ショックス編集長の星子さんに来ていただいて、お話を伺いながら進めていきたいなと思いますね、はい、また明日のこの時間ですが、ウェーブジャパンです、はい、明日も楽しみということで、この月曜日はまた来週お会いしましょう、さよなら、さよなら。